イエス・キリストの処刑場。ルカによる福音書第23章44から49節。時はもう昼の12時頃であったが、太陽は光を失い、全地は暗くなって3時に及んだ。そして聖女の幕が真ん中から裂けた。その時イエスは声高く叫んで言われた。父よ、私の霊を御手に委ねます。こう言ってついに息を引き取られた。百卒長はこの有様を見て、神を崇め、本当にこの人は正しい人であったと言った。この光景を見に集まってきた群衆も、これらの出来事を見て、皆胸を打ちながら帰っていった。すべてイエスを知っていた者や、ガリラヤから従ってきた女たちも、遠いところに立って、これらのことを見ていた。総合聖歌400番、君もそこにいたのか。君もそこにいたのか、主が十字架につくとき、眺めてたのか、知識